改めて今日は集まってくれてありがとう。名古屋は、前のツアーぶりだから、約半年、うん、俺らすっげえ名古屋楽しみにしてたね、うん、名古屋ありがとう。ゲイメル今日みんなに会えて嬉しいです。ありがとう。で、ちょっと俺が音楽始めた時の話になるんだけど、俺ら中学の頃に NHK 教育見て音楽に目覚めて、でそこからずっと音楽に夢中になって、親にもすっげえ迷惑かけて、マジで。でも親は俺のこと見捨てねえで、あったけえ飯食わしてもらって、この年になってほんと母ちゃんすげえな、ほんとすっげえ母ちゃん。でね、その感謝の気持ちどうやって伝えればいいかなって、俺には音楽しかねえしマイクしかねえ。それでね、リリック書き溜めてこの気持ち伝わったらいいなって思って、こんな感じで作った曲で、今日この曲で最後になるんで、みんなで騒いで盛り上がって帰っていきましょう。じゃあ次で最後の曲です。聴いてください。エレメントブラスト。今日集まってくれてありがとう。みんなで歌って帰りましょう。まず迷惑かけてきた、本当母ちゃん泣かせて父ちゃん心配かけてきた、こんなの俺大事にしてくれるマイプリアレ。俺は名古屋生まれ感じその育ち、愛想のアニメ大体見てきた、スタヤで春日系4密ともえ全巻借りて DVD ダビング、そんな俺の PC 周辺ゆいちゃんまみれ、こんな俺大事にしてくれるマイプリアレ。バカやって無理やって感謝してここまで駆け抜けてきた、マイク一本でステージ立って伝えてこと必死に叫んでる、裸で見ればバカで俺ら枯れてる、ありがとう叫んでくる。はい、永遠に生まれていけまだいいぜ、それはマイフレン名古屋のハイウェイ、栄えでブラブラ深夜の徘徊、何もねえなってないのに徘徊、黙って騒いで語って俺を支えてくれるお前ら、朝まで騒いで語って俺を支えてくれるお前ら、バカで無理やって言って伝えて、マイク一本でステージ立って伝えてこの必死に叫ぶ、肌から見てるわけで俺ら、マイク語りにありがとう叫ぶぜ、めっちゃ気持ち悪いぞでも永遠に気違い、かすかい、色褪せない、みんなの思い出は死んでも忘れねえ、気違い、たっかい、色褪せない、感謝してるぜ、ありがとう、永遠にありがとう。じゃあ、俺は帰るから。